お願いします。ねえ、ちょっとおかしなこと言ってもいい？そういうの大事だ。どこにも出口のない意味が突然に変わりそう。僕も同じこと考えてた。だってどこにも居場所のない日々で探し続けていた。こんな人を変わる君と出会え、すべてが初めてのときめきだわ。教えてよ、え、何が好きか。サンドイッチ、僕と同じじゃないか。私たちはよく似てるね。あ、またそうだ。考えてること、感じていること、そう本当に似てるね。人に寂しい日々にもうお別れしよう。二人だから、おかしなこと言ってもいい？僕と結婚してくれ。もっとおかしなこと言ってもいい？もちろん。ありがとう。バイバーイ。